今日も iPad でクリエイトしてますか？皆さんこんにちは、平岡です。今日も動画見てくれてありがとうございます。本日なんですけども、ちょうどいいメモアプリを見つけたので、そちらをご紹介しようかなと思っております。メモアプリって結構探すの難しくないですか？例えば UI がどれだけ使いやすいかとか、おしゃれかっていう点だったりとか、テキストメモだけじゃなくて手書きメモを書けるかどうかとか、あとはサブスクの価格がどれぐらいするのか、 Apple デバイスだけじゃなくて Windows とか Android とか、そういったところでも使えるのかみたいな感じで考え出すと、結構メモアプリっていろんな要素が入り混じっていて、その中でちょうどいいとこ探すのって難しい難しいかなと思ってるんですね。で、今日ご紹介するのはアップノートっていうメモアプリなんですけども、これがですね、本当に最高にちょうどいいところついてるメモアプリだったんで、皆さんにご紹介しようかなと思っております。はい、というわけで今日はアップノートっていうメモアプリご紹介するんですけども、まずね、アプリの細かい機能を見ていく前に、どの辺がこのアプリいいところなのか、今日で言うちょうどいいっていうのはどういうことなのかっていうのを、僕なりに4つねポイントまとめたので、先にそれをご紹介しておこうと思います。まずちょうどいいポイント1つ目、シンプルな使い心地ですね。アップルの純正メモアプリよりはもうちょっと機能がたくさん豊富にあるんですけども、一方でノーションほど複雑じゃなくて、毎日使いやすい、シンプルに使いやすいところがまず1つ魅力かなと思います。2つ目は手書きメモも書き込めるってことですね。これも結構重要なポイントで、あとね、今回ご紹介するアップノートに関してはアップル純正のペンツールキットが使えるんですよ。このアップル純正のペンツールキットっていうのは、僕の大好きな鉛筆が使えるんですけども、この鉛筆がすごい質感が良くて、本当にリアルな紙と鉛筆で字を書いてるような、そんな感じになるので、僕結構このね、アップル純正ペンツールキット使えるところが推しだったりします。で、3つ目がマルチデバイス機能ですね。 iPhone、Mac で使えることはもちろんのこと、 Windows でも Android でも、なんだったら Linux でも使えるっていう風な、あらゆるデバイスで使えるっていうのはメモアプリのすごく重要な機能だと思います。で、最後4つ目、4つ目は買い切りで購入することができるアプリってことですね。というわけで、この4つのポイントを大まかに頭に入れていただきながら、実際のアプリの使用感とか機能について今からご紹介していこうと思います。はい、というわけで早速ね、アップノートのアプリ、これがアイコンなんですけども、これ開いていって説明していきましょう。開くとこんな感じの画面になっていて、基本的にはアップル純正のメモアプリ、あれにプラスアルファの機能が備わった、そんなアプリだというふうに考えていただくと理解がしやすいのかなというふうに思います。まず今は全てのメモっていうねページが開いているんで、まあ、この中でですね、普通にここのブルーの新規作成ボタンをタップするとメモをね、新しく追加することができます。ここでテキスト入力ですね、入力するとメモを追加することができますと。で、これ今は全てのメモの中にメモを追加したんですけども、このアップノートはメモをカテゴリ別にノートブックに整理することもできるんですね。ちょっとサイドバーの方に戻ってもらうと、はい、ここノートブックってとこ見ていただくと、こんな感じでね、ノートブックが視覚的に並んでいきます。表紙とかノートブック名も自由に編集することができるんで、実際ちょっと作ってみましょう。右上のプラスボタンからノートブック名を、例えば動画テストとかにして、で、このノートの表紙とかは最初に入っているテンプレートみたいな画像から選ぶこともできるし、ブックカバーの追加ってボタンを押すとカメラロールから自分で追加することもできます。なので、例えば僕のね、この間 YouTube のサムネイル使った写真っていうのを、登録しておいて、これで完了するとこんな感じで自分の自由な写真を登録することができます。で、さらにこのアップノートはノートブックの中にさらにノートブックを作ることもできるんですね。なので、今仕事用ノートブック見てもらうと、右上にフォルダアイコンが表示されています。で、このアイコンが表示されているときは、このフォルダアイコンをタップすると、さらにその下に作っているノートブックを一覧で表示することができます。なので、これね、仕事用ノートブックで、ね、タップすると、普通のメモも入ってるし、さらにその下に入っているノートブックも出てくるみたいな、こんな感じで、メモもノートブックもどんどん階層で整理していくことができます。で、次はですね、実際にどんな感じのメモを取れるのかっていう中身を見ていきましょう。ここはですね、アプリが最初からね、用意してくれているこの機能紹介のノートが分かりやすかったんで、ここ上から見ていくことでご紹介としようかなと思っています。まずはこのアップノートへようこそということで、メモのタイトルですね、ここに入力して、本文普通にテキストで入力することができます。ノーションとかと違ってブロックとかではないっぽいので、普通のプレーンテキストとしてね、結構使いやすいノートなのかなというふうに思います。で、その下見てもらうと、タスクを管理するためにチェックリストを作成する、まずここが見出しなんですよね。このアップノートは H で見出しを作ることもできます。この下の H アイコンですね、見出し1、見出し2、見出し3みたいな形でメモの中に表題をつけることができます。
で、さらにですね、下へ見ていただくと、チェックリストも作成できます。これでね、終わったものに関してチェックをつけて、トゥードゥを管理するみたいな、こういったこともできます。チェックリストも下のツールバーから、このチェックアイコンをタップすると、簡単に追加することができますよと。で、その下見てもらうと、いろんなフォーマットでテキストもね、編集することができます。例えば、箇条書きがね、今こうやってされてると思うんですけども、箇条書きとか、で、太字、車体、下線、取り消し線とかね。で、あとはハイライトですね、アンダーバーを引くような感覚で、いろんな色をね、文字につけることができます。この辺の基本的なノートアプリにあるような機能は、もちろん使うことができます。で、さらに、フォントも変更できるということで、これね、右上の3点リーダー。ここからタイポグラフィー、これ設定すると、例えばフォントサイズをめちゃめちゃ大きくしたりとか、行間をめちゃめちゃ詰めたりとか、で、もちろんフォントも自由にこの中からね、変えることができます。ちょっと変えてみましょうか。このジョージアとかね、セリフ対応を使ってみると、こんな感じのフォントとかね、ガラッと変えることができて、こういうところもね、自分らしいノートを作ることができていいんじゃないかと思います。で、さらに下見てもらうと、メモにリンクも追加することができます。リンクを貼り付けると、リッチリンクになったりはしないんですけども、普通のこのね、ハイパーリンク、テキストリンクが表示されているので、これタップするとメニューが開いて、開くを押すと、サファリとかで、このね、ウェブページを開くこともできます。で、その下、画像を追加する。もちろんメモの中に画像を追加することもできるんですが、これね、タップした状態で、右下の矢印、これを持つとこうやって大きさ自由に変更できるんですよね。で、さらに今自分でね、写真追加したんですけども、この写真をね、幅をこう狭めていくと、ちゃんと横にこうやって並べることもできるんですよね。まあ、ちょっとこの辺の操作ってのは少し難があるかなと思うんですけども、まあ、こんな感じで横幅を調整すれば写真を横に並べることもできます。この横幅さえ合えば、ちゃんと3枚でも4枚でも多分横に並べることができます。まあ、この辺りも結構使いやすいポイントなのかなというふうに思っています。で、写真だけじゃなくて、冒頭で話した通り、手書きメモもこのメモの中に書き込むことができるんですね。手書きメモを書きたいときはですね、ここの右上のこのライティングのアイコンですね、これをタップすると手書きメモがね、立ち上がります。これアップの純正ペンツールキットなんですね。なので、同じものが使えるんでね、僕のこの好きな鉛筆、これ使えます。これがね、僕好きなんですよね。この本当に鉛筆で書いてるような感覚で字が書けるんで、これで書くと多少字が汚くてもなんかいい感じに見えるんですよね。これが僕結構お気に入りの機能なんで、こうやって Apple 純正ペンツールキット使うのは結構大きな魅力なのかなというふうに思います。で、これ完了すると、こんな感じで自分が選択したところに手書きメモを挿入することもできます。もちろん編集もできて、こうやってタップして、ここからですね、確認するにすると、もう一度編集もできるし、写真と同じように、これサイズも自由に調整できます。で、さらに描画でもう一個、例えば何でもいいんですけども、2カラムとか書いて、これ完了して、で、このサイズを調整すると写真と同じようにこうやって横に並べることもできるんですね。なので結構これは自由高く、いろんな描画とかもメモの中に書くことができるんじゃないかと思います。で、他にも機能たくさんあるんで、どんどん紹介していきましょう。引用ですね、引用符を追加してこうやってね、ちょっとリッチに見せることもできるし、あとはコードブロック、これエンジニアさんとかね、コードをそのままこの中に入力することができたりとか、あとは表の挿入とかね、この辺ちょっとプレミアム機能になっちゃうんで、後から紹介する課金をしないと使えない機能なんですけども、まあ、こういったこともできます。で、ちょっと珍しいのが、こうやって方程式を書くこともできるんですよね。で、他にはメモ間のリンクですね。メモからメモにリンクを張り巡らせることもできます。これここに書いてる通り、この墨付き括弧左を2回入力します。こうですね。すると自分が作成したノート一覧が出てくるんで、ここから選ぶだけで簡単にノートのリンクを追加することができて、これタップするとリンク先にちゃんとすぐジャンプできるみたいな、ノートとノートの中を行き来することも簡単にできます。で、さらに冒頭でも話した通り、いろんなデバイスからこのアップノートを使うことができて、ここにも書いてるんですけども、 iPhone、iPad、Mac、Android、Windows、Linux までね、利用することができるんで、様々なデバイスでこのデータとかメモを共有することもできます。というわけで、一つのメモの中の機能ってのはね、大体こんな感じでご紹介したんですけども、他にも結構いろんな機能があるんで、それも合わせてご紹介させてください。まずはメモを整理するのがすごく簡単っていうお話なんですけども、さっきも紹介したようにノートブックを作ることもできるし、ノートブックの中にさらにノートブックを作って階層で管理することもできて、この辺もすごく便利なほか、これサイドバー見てもらうとですね、ここにやることっていうことが表示されています。これは全てのメモの横断してチェックリストがついているものっていうのを一覧でこの中に表示してくれるんですね。
なので先ほどご紹介したこのアップノートの機能紹介のところももちろんねチェックリストがあったんで表示されてるし、他の全く別のノートブックメモの中で作ったこのねちょっと予定を管理するところにもこうトゥードゥーリストを作ってるんですけども、まあ、そうするとここにもトゥードゥーリストありますよってことで、このねやることの中に自動的に集約してくれるっていう風なこういう機能があります。でさらにノートブックとは別にハッシュタグを使ってメモを予告して管理することもできるんですね。これ例えば今僕ノートブックの中の YouTube ネタ帳っていうところにこの YouTube ネタを書き込んでて、でさらにですね別のノートブック、予定管理のノートブックを見てもらうと、この中にも YouTube のハッシュタグで今週 YouTube で撮影したいこととかを書き込んでます。でこういう時にサイドバーから YouTube のハッシュタグを2って表示されてるんで、これを押すとノートブックを横断して YouTube っていうハッシュタグがついてるメモだけを抽出してくれるみたいな、まあ、こういう機能があるんで、ノートブックとハッシュタグを使うと本当に自由自在に自分のメモっていうのを管理することができます。で他にもこの一つ一つのメモを左にスワイプするとスターとピン止めが出てきます。スターはクイックアクセスのリストで、これにスターを入力するとクイックアクセスに追加されましたっていう表示が出てきて、サイドバーのクイックアクセス、ここにすぐにこの今ねスターをつけたメモってのを表示することができます。よく使うものはここに置いておくと便利ですよね。こんな感じで一覧表示もできます。でさらにスターの横にあるピン止め機能ですね、今これオンになってるんですけども、ピン止めをオンにするとそのノートブックの中でそのノートが一番上に常にピン止め表示されるっていう風な機能ですね。こんな感じでいつも使うノートブックの中のメモっていうのをピン止めしてねアクセスしやすくするみたいな、こういう工夫もできます。でさらにちょっとノーションみたいな機能も一部備わっていて、何かというとメモのテンプレート機能ですね。例えば、僕のこのノートの場合ね、まあ、サンプルで作ってるんですけども、仕事用ノートブックの議事録っていうねメモのノートブックがあります。でここで新規作成でノートを始めようとすると、書き始めるかテンプレートを選択、どちらか選ぶことができるんですね。このテンプレートを選択すると自分が作ったテンプレートっていうのを呼び出すことができます。例えばミーティング議事録のテンプレート僕作ってるんで、これ呼び出すとですね、はい、こんな感じで自動的に今日の日付がここに入力される、このなんかね関数みたいなものを入れてます。でさらにミーティングの基本情報ですね、日時はとかこういったものを例えばねすぐに3月8日とかね書き込むようなことができる、こういうテンプレートを呼び出すことができるんですね。この基本情報に関しては折りたたみリストなので、こうやって折りたたむこともできます。こんな感じで毎回使うような、例えば日報とか週報のフォーマット、あとは議事録のフォーマット、何でもいいんですけども日記のフォーマットとかね、まあ、そういったものはテンプレート登録しておくとワンタッチでいつも空っぽのテンプレートを呼び出すことができます。このテンプレートの作成の仕方もすごく簡単で、このテンプレートっていうところですね、ここに入って普通のノートと同じ感覚でもうねノートを作ります。僕がさっき使ったミーティング議事録だったらこういったテンプレート作ってるんですけども、基本的に普通のノートを書く感覚で枠組みだけを書いてきます。例えばここにですね最後、ネクストステップで次やることみたいな感じで、これをですね例えば見出しにしてあげましょう。見出しの H2 にします。でちょっとチェックリストもねこうやっていくつか入れておいてすぐ編集できるようにしておきます。で一部関数的なものが使えるんですけども、ここですね、このなんていうかなヒゲ付き括弧っていうのかな、このヒゲ付き括弧を2回ね左を入力するとデート、その日の日付だったりとか、デートタイム、日付と時間で、タイムだったら時間、タイム24だったら24時間表示の時間みたいなものをノートテンプレート作成時点のものをすぐにパッと挿入できるみたいな、まあ、こういうちょっとした関数的なものがあるんで、こういったものを使ってもいいと思います。でできたらもうねこれテンプレート完成したので、もう一度ですねノートブックに入ってミーティング議事録からですね新規作成でテンプレート選択してミーティング記録を押すと、はい、こんな感じでですね今僕が作ったネクストステップのところもちゃんと反映されています。というわけでここからはもうちょっと細かいんだけども知っておくと便利な機能を4つほどご紹介しようと思います。ここからサクッと紹介していきますね。まず1つ目はノートブック単位でのパスコード設定です。このアプリ右上の3点リーダーの設定からですねこのパスコードロックをかけることができます。でここで設定したパスワード、今 123456 の6桁にしてるんですけども、この6桁を設定するとですねこのノートブックの新規作成のところから、はい、このロックっていうところがねこれオンにすることができます。でこのままノートブック作って何でもいいんでねメモを書きますと、こんな感じで見ちゃダメっていう風なメモを作りました。でこっからですね一度別のノートブックに入ってさらにこのロックを開けようとするとパスコードを要求されるんですね。
でこれでちゃんとね 1,2,3,4,5,6 なんですけども入れると中を見ることができます。で次はバージョン管理ですね。どういうことかと言いますと、これ始めるのさっきのこのノートで、ここもまた3点リーダー見てもらうとバージョン履歴っていうのを見ることができます。このバージョンっていうのは変更を加えた履歴っていうのを全部保存してくれてるんですね。これが今現在最新のバージョンなんですけども、今バーッと僕動画話しながらこう説明とかするためにいろんな追記をしてきたんで、めちゃめちゃ編集履歴が残ってます。でこれ見ると、例えばこの11時の時点どんな内容かっていうのを見ることができるんですね。今まだこの平岡優太しか書いてなくて、2カラムってものを書いてないようなこの手書きメモの状態なんですけども、こういった編集前の状況を見れて、こっから復元もできるんですね。復元してみると、はい、こんな感じで6分前のノートに戻すことができました。こういったバージョンをちゃんと管理してくれて復元もできるっていうのも、誤って操作してしまった時にすごく便利な機能だと思います。であとは URL でメモをシェアできる点ですね。この辺 Notion とかでもある機能なんですけども、このシェアボタンから Web リンクを介して人にこのノートを共有することができます。なので自分がメモを作ってリンクさえ送ってしまえば、相手にもねこのメモの内容だけは見れるみたいな、こういう機能も備わってますよと。で最後はちょっと iPad とか iPhone とかの機能とは違うんですけども、この Mac アプリとか Windows アプリの場合はまたね、その Windows Mac だけに使えるいろんな機能があって、その中でも Web クリッパー機能、これ結構使う方多いんじゃないかと思うんですよね。これは Safari とかの拡張機能でこの Web クリッパーを入れておけば、気になったニュースサイトとかね、自分のなんか読んでるメディアとかの記事をボタン一つで自動でこのアップロードの中に保存してくれる Web クリップ機能が使えるんですね。これもね、探してる方にとっては割と重要な機能かなと思ってご紹介させていただきました。はい、というわけでちょっと長くなっちゃったかもしれないんですけども、アップロードの機能の解説と、ね、魅力をご紹介しました。で料金なんですけども、基本的な機能は無料で使うことができるんで、まずは無料で試してもらってもいいかなと思っていて、でさっきのプレミアム機能とかね、ノートの数とかを無制限にしたい場合は、これ2つの課金方法があります。1つ目が月額課金制で、これ1ヶ月100円です。で100円で使ってみて、これいいな、もっとずっと使いたいなと思った場合は永久プラン、実際に買い切りですね、買い切りで4000円払うと今後ね一切支払いなく永久に使うことができます。なのでこれ結構絶妙な価格設定だなと思っていて、まずは100円からなんですぐに入りやすいし、気に入った場合はサブスクじゃなくて4000円買い切りでずっと使えますよと、こういう設定なので、割とね料金的にもこう良心的なのかなというふうに僕は感じました。でこのアップロードに関して、なんかめちゃめちゃ他のアプリと比べてここが抜群に優れてるって点は特にないんですけども、ただこの立ち位置って本当にちょうどいい絶妙だなと思っていて、具体的にね他のメモアプリと比べるとこんな感じの立ち位置になると思ってるんですね。例えば Apple 純正メモと比べた場合は、もちろんね Apple 純正メモ無料なんでその点は有料になってはしまうんですけども、機能がより豊富になっていて、かつ Apple デバイス以外でも同期して使えるって点がメリットなのかなというふうに思っています。で他にも一番似てるのは多分クラフトっていうメモアプリかなと思うんですけども、クラフトの方が多分機能はちょっと多いんですが、このクラフトも今 Apple デバイスしか使えないんですね。なので Windows、Android、Linux とかそういった環境で使いたい場合は AppNote に価値があるのかなというふうに思います。 Notion と比べた場合は Notion の方が機能は多いんですけども、この機能が多いってところがメリットになる人もいれば、ちょっと機能がごちゃごちゃしていて使いづらいって人もいると思うんですよ。そういう人に対してはシンプルなメモ機能だけを使える、あとテキストだけじゃなくて Apple Pencil の手書きメモを使えるって点も魅力なのかなというふうに思っています。で一番多分競合になるのがエヴァーノートなんですよね。エヴァーノートの代替アプリとしてかなりこれはね有力だなと思うし、実際レビュー欄見てみてもエヴァーノートから乗り換えた人結構多いと思います。エヴァーノートよりも動作も軽快で機能も最低限で、実際エヴァーノートのメモとかノートブック構成をそのままごそっと持ってこれるようなインポート機能も備わっているんで、エヴァーノートからの移行を考えている方はぜひ検討してみてください。あとはエクスポート機能もちゃんとあります。なので仮に何年後かにこのアプリがもう使えませんってなった場合は、エクスポート機能を使えば全て PDF とか HTML プレーンテキストで書き出すことができるんで、メモの安全性もある程度保たれるのかなというふうに思っています。個人的にもね結構これは使いたいなというふうに思ってて、やっぱり僕的には Apple 純正のペンツールキットが使えるのはね割と大きいんですよね。結構僕 GoodNote とかでいろんなね字を書いたりするんですけども、やっぱり自分の字が綺麗じゃないからあんまりいいノートにならなくてテンション上がらないんですよ。その時に Apple 純正のペンツールキットの鉛筆を使うと本当になんか味がある紙のノートにペンで書いたような感覚を味わえるんで、モチベーションの部分めちゃめちゃ大きく上がるんですよね。なのでシンプルな使
代があってで Apple 純正メモアプリよりもちょっと使いやすいみたいな、この AppNote 割と価値があるんじゃないかなというふうに思います。というわけで今日の動画はここまでになります。今日の動画少しでも面白かったなとか参考になったなと思った方は動画の高評価、チャンネル登録、ベルマークの登録もよろしくお願いします。というわけでまた次の動画でお会いしましょう。これからもどんどん iPad のアプリご紹介していくんで、よければ応援していただけると嬉しいです。それではまた次の動画で、バイバイ。